からちぎって。お母さんは私？なんでそうなるんだよ。わからない。私誰？お父さん誰？わからない。私あなた？だからもうやめろっつってんだろうが。あーもうわけわかんねえ。オディール、うち帰るぞ。うち？あー疲れた。こんなとこ、こんなとこもう来ねえよ。私のうち。散々なことばっかりで疲れたぜ。でもな、うちへ帰るったって向こうの大陸まではまだ遠いしな。しょうがねえ、ここらでちょっと一休みすっか。やったく誰だよ。やっべえ、調子に乗ってつい遠くまで。お姫？お姫じゃねえか。ねえ、もう面倒ごとは勘弁。おいオディール、いいか、俺が言った通りに喋るんだぞ。お姫、なんでこんなとこにいるんだ？お散歩。お散歩って、また勝手に抜け出したんだろう。まったく、しょうがねえな。お、俺が送っていってやるよ。いらない。そうはいかねえよ。お姫様を森に放っておいたなんて言ったら、バンデランド家の名折れだ。それに俺、お姫と、その、一緒に…うん…あ、ほら、バシリスクを少し改造してさ、二人乗れるようにしてみたんだよ。そのテストに、その…付き合って欲しいと思って…てめえ、聞いてるこっちが痒くなってくんだよ。お、なんだ、喋るつえ。しまった、くそ、こうなったらあった記憶ごとてめえをぶっ飛ばす。だと？オディール&ダークワン。よっよっと、では行きます。行くぜ。ファイナルチャプターファイト。貴様の女だ。仕上がるんだ。いてっつの。大丈夫か、お姫。え、そっちかよ。お姫、ごめんな。俺、やっぱお前とは本気で戦えない。だって俺、お姫が傷つくのを見たくねえんだよ。お姫、俺さ、ずっと。お前のこと、なにやってんだ俺。ごめん、俺手直してくるわ。だーもう、なんなんだよあの反り込み野郎。
人の目の前で青春やってんじゃねえよ。え？思いは伝えたら壊れちまうってか。好きなら好きって言っちまえもんじれって。好き？な？まあどうやら本物の方と勘違いしてたみてえだがな。好き好き好き。俺たちにはそんな無駄な感情必要ねえよ。好きとか幸せとか愛とかってのは邪魔になるだけだ。幸せ幸せ幸せ。よしオディール、やっぱ今夜はもう少し賑やかなところで休もうぜ。行くぞ、ほら。好き好き好き。なんかどっかで見たことのある街並みだぞ。うわー、なんだか嫌な思い出が蘇ってきたぜ。オディール、この街はやめだ。やっぱ今夜はあの森でって。ん？どうした？オディール。私。にゃん？あら？あなたは？あー！本物かよ。あなたは私。お母さん。うぃ、マジでやべえことになってきたぜ。おいオディール、いいからとっとと帰っ。おい、どうした？俺様の言うことが聞けねえってのか、オディール。うん、わあ、なんてそっくりなんでしょう。鏡ごっこができるくらいね。教えて、私はあなた。はじめまして。あなたはどなた？あー、またややこしい会話始めやがって。杖が話すなんて素敵ね。うるせえ。私はあなた。そうね、本当にあなたは私みたいね。なぜかしら、あなたからは闇の香りがするわ。ねえ、どうしてそんなに悲しい顔をするの？教えて、私を。おい、オディール。もう面倒ごとはごめんだぜ。今回はもう十分だ。帰るぞ、おい。私は、私を知りたいだけ。おま、俺様に逆らうってのか？自分を知ってどうなるってんだよ。さあ、いいから急いで帰るんだ。お待ちなさい、そこの杖。この方は私と話がしたいと言っているのですよ。うるせえ！黙れ黙れ黙れ！お前と話すことなんかなんもねえんだよ。ああ、なんて失礼な方なんでしょう。私はローゼリアの姫。無礼な振る舞いは許しません。てめえこそ、俺様の人形に手を出すんじゃねえ。ポキオ&ドクロ vs。私と同じ。あなたは一体？教えて、あなたを。ファイナルチャプター、ファイト。俺は何になさるの？戦いには負けたのに、
なんだか全然。